ド&チキン南蛮セット、そしてもつ焼き、カルビ串など26種類のグルメもご用意しました。ぜひ球場売店でお買い求めください。本日も飲み過ぎには注意して、節度を持って生ビール半額ナイターをお楽しみください。以上、スワローズインフォメーションでした。はい、パンションの皆さんどうもありがとうございました。それではスワローズ選手のウェルカムコメントです。本日もご来場ありがとうございます。今日も神宮球場で思う存分楽しんでください。僕たちもファンの皆さんの記憶に残る一日になるように全力でプレーします。熱いご声援よろしくお願いします。さあ、サボテン入団して4年目、山口県出身の山本太一投手、2021年以来3年ぶりの神宮での先発登板となります。さあ、ナイスピッチングをアドレスする皆さんの力強い声援を届けていきましょうね。ローマチカル山本そしてお待たせいたしました、今年で30周年を迎えております、僕はルートソローズマスコットツーバックロー。もうちょいになりましたね。ちょっと、はい、もうちょい行きますか。鼻、どうぞ。右、左、右、左、はい、ちょっとも続けてもいいですかね。はい、あ、これいいですか。はい、ありがとうございます。桑原さんだけ、はい、それでは今日のスタッフの指導と桑原さんもお付き合いください。今日はアンダッシュ小島君の誕生日です。そうなんですね。マグロいろいろ詳しいです。そしてゲストチーターに桂文治さんの誕生日です。おめでとうございます。そうですか、そうですよね。そうです、小島君とサムスキャプテン山田哲也選手誕生日です。ゆくせいならさん、おめでとうございます。素敵な一年にしましょう。ドアラ、そしてチアドラゴンズの皆さん、神宮を盛り上げてくれます。よろしくお願いします。ドアラは銀だこ、銀から食べて元気そうで何料理です。つば九郎、差し入れしたんですか。あ、はい、本日は生ビール半額デーです。一杯800円がなんと400円です。楽しみにされたビール等の皆さんも多くいらっしゃるでしょう。5杯飲んでも2000円、調子に乗って10杯飲むとこうなります。吐きます。お、新しい文字も加わりました。このようにならないよう節度のある飲酒をよろしくお願いします。自分の体調をね、抱えながら。それでは小原、アルコールは解禁しましたか。どうですか、解禁されました。今夜試合後パトロールに来たし、負けた方のおごりでいつものスタイルでいきますね。 OK。 ドアラはしばらく毎週会いますね。来週オールスターで、はい、神宮球場でも行われますよ。その次の週バンテリンスパクロワとファッション行きますか。その次なくて準備から準備をつばくろうで、また神宮です。ドアラ先生もやってきてくれるんですね。付き合いたてのカップルよりも合います。よろしくお願いします。そっか、つばくろう、ドアラ、たくさん皆さん一緒に見れますんでね、どうぞご期待ください。お待たせいたしました、両チームスターティングラインナップ発表です。大変長らくお待たせいたしました。ただいまより、J ラーセントラルリーグ公式戦、東京ヤクルトスワローズ対中日ドラゴンズ第14回戦の予定スターティングラインナップとアンパイアをお知らせいたします。ゆうちゃんのチャンネル登録よろしくお願いします。